きまして前原公よりお伝えを申し上げます。皆さんこんにちは。暑い中多くの皆さん方にお集まりをいただき、我々の考え方をお聞きをいただく機会をいただいていることに、まず高いところからではございますけれども、心から皆さん方に感謝申し上げます。ありがとうございます。私も蓮舫さん同様、今回の選挙に立候補すること躊躇いたしました。私は3年3ヶ月民主党政権の中で閣僚や政調会長を務めさせていただいた。ある意味で民主党政権は失敗だという烙印をされている中での先般の一人であります。その先般の一人が本当に新生民進党の代表として手を挙げることがいいのかどうなのか躊躇いたしました。自由は女性です。クリントンさん、アメリカの大統領候補になられました。イギリスの首相、そしてローマの市長、そして小池さん、東京都知事、自流は女性です。蓮舫さんに頑張ってもらいたい。私が出ることによってその自流というものを壊してしまうんではないか、そうなりました。しかしそれ以上に私をかきたてたものは何だったか、3年3ヶ月の深い後悔と反省なんです。あれだけ期待をいただきながら、チャンスをいただきながら、それを生かすことができなかった。政権交代なんかもう二度と起こさない、こういう声も今なお強くあります。しかし皆さん、我々は失敗の経験をいたしました。与党になったのに好き嫌いで喧嘩をする、まとまらない、民主党というのはバラバラだ、今でも言われます。そして言ったことができなかった。 16.8 兆円の残金の中でやりますと言ったことができなかった。この問題点は私はしっかり分かっているつもりです。本当にこの政党を立ち直される、そして一強多弱という自公政権に向かっていく政党を立ち直させるためには、顔を変えてもダメなんです。失敗をして、その反省をもって、どこがまずかったのかということを身に染みて感じている私に先頭に立たせていただきたいんです。絶対にもって皆さん方の信頼に応えられる、そういう党を築き上げていきたい、私はそう思っています。皆さん、私はこの大阪において大阪維新が伸びているということについて評価をいたします。それは皆さん方の選択だからです。しかし私は皆さん方に申し上げたい。身を切る改革必要です。無駄を削ることは必要です。無駄を削るんだから。しかし本当に皆さん方が今求められておられる政策を、身を切る改革だけで実現できますかということなんです。問題は結婚したくても結婚できない方がどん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 増えている。非正規雇用で働いている方が4割を超えている。そして子どもの貧困は6人に1人、こういったまさに日本全体が中間層が抜け落ちてきて、支えるためにはお金がいるんです。子どもの教育、そしてお年寄りの介護、職業訓練、こういったものにお金がいるんじゃないですか。皆さん、大阪は残念ながら就学援助率、これは生活保護の一歩手前の学校に行っている義務教育の子どもさんたちが支援をしてあげないといけない子どもの率というのは全国ナンバーワン、ワーストワンです。 25%、 4人に1人が就学援助を受けなくてはいけない。これが大阪の今の現状です。私の教育は 20%、 5人に1人です。皆さん、いつまで我慢比べをするんですか。
我々の政治は財源論から逃げてはいけない。1000兆円もの借金があって、そして将来へ借金をまた付け回しをして、そして今だけいいという政治をしていてはダメなんです。我々は今やらなければいけないのは、これだけ今の苦境を救うためにはこれだけの財源がいるんです。そのことによって子どもの貧困が救える、女性の社会進出がいける、そして何よりもお年寄りの介護、面倒を見ておられる方々の安心が広がる、低い給料で働いている介護士さん、保育士さんの給料を上げられる、全部お金がいるじゃないですか。今の政治はお金を逃げてきたんです。私は逃げない。皆さん方に負担をお願いをして、その代わりこういう社会を作っていくということを示し続けます。安心した社会を作ろうじゃありませんか。自民党のように勤労、貯蓄、契約、そして余ったお金で行政サービスを買いなさい、こういうモデルはもう崩れたんです。これだけ所得が減って誰がそんなサービスを買えるんですか。皆さん、行政が清水ネットを張りましょう。もっとそのためにお金がいるんです。皆さん方にしっかりと消費税 8% から 10% に上がるときは、これだけ皆さん方のサービスを充実させるからお願いしますという頭を下げる政治を、しっかりと政治が責任を持ってやっていく、私はそのことが大事だと思っています。格差の解消といえば、お金持ちから踏んだくって貧しい人に移転をする。皆さん方が所得が多かったら、そんな政策貧しい人はかわいそうだから認めますか。認めないでしょ。税金だけ取られて自分にサービスの提供がない社会なんて、そんな社会なんて誰もお人よしの人はいませんよ。我々が求めるのは、みんなが負担をし合って、みんなが自立者になる、オール・フォー・オールの社会を作ろうということなんです。どうか皆さん、対立事項を作らせてください。維新でもない、自民党でもない、人に温かい皆さん方が希望と安心を持てる社会を作ろうではありませんか。その先頭にぜひ私を立たせていただきたい。